全ての悪魔は名前を持って生まれてくる。その名前が恐れられているものほど悪魔自身の力も増すという。コーヒーは怖いイメージは全くないから、コーヒーの悪魔がいたら弱いだろうね。でも車の悪魔がいたらどうだろう。タイヤに引かれて死ぬイメージがあるから強いよ。デンジ君がチェーンソーの悪魔になれる。早川君も少し頭が柔らかくなった。デンジ君と一緒に住んでる影響かな。